どうも皆さんこんにちは、ミステリー作家の七尾吉です。はい、今日もね、新作映画を一本見てきたので、皆さんにご紹介したいと思います。ということで今日はねホラー映画なんですよ。はい、いやー今年の夏はね結構ホラー付いてまして、これからも様々なホラー映画をご紹介することになると思うんですけど、今回はね劇場公開映画ですね。タイトルは X。まず最初に言っておきますと、本作はエンドロールが終わった後にもおまけ映像がついてきますので、エンドロールが流れてなんだよこの映画、クソ映画じゃねえかよと思ってもですね、憤っても席は立たないでください。ネタバレになるのでどんなおまけ映像なのかはちょっと伏せますけど、まあまあまあ結構重要なおまけ映像になると思います。なので最後までねちゃんと見てくださいね。さて本作の制作は映画ファン大好き猫まっしぐら A24 となっています。 A24 制作映画は僕のチャンネルでもかなりレビューしてるんですよ。でちょっとね振り返ってみると、クリッシャー、イットカムザトナイトでしょ、あとダークプレイス、魂の行方、ヘレディタリー、継承、手紙は覚えている、エースグレード、世界で一番クールな私へ、暁に祈れ、フェアエル、ミッドサマー、ライトハウス、ミダリ、まあ結構ねざっと上げただけでも10近く10ぐらいのね映画今までレビューしているんですよ。とにかくね A24 制作映画の特徴、まずはね作家性が強くて、何にしても尖った作品が多いですよね。尖りまくってるわけですよ。なのであんまり見たことがないタイプだとか、斬新とかね新感覚というイメージの強い作品を多数出し続けている制作会社です。ちなみにこの A24 なんですけど、これねイタリアの高速道路アウストラーダ A24 に由来しているそうなんですよ。なんでも設立者の一人ダニエル・カッツがアウストラーダ A24 を走行中にこの会社を設立しようと決心したことから、この A24 という名前が付けられたんだそうです。皆さん知ってました？ウィキペディアに書いてあっただけなんですけどね。まあ映画ファンなら A24 作品というだけで鑑賞理由になる人も多いんじゃないでしょうか。まあとりあえず A24 だけは見とけみたいなね、そんなんありますよね。最近だとアリアスター監督のミッドサマーでこの会社のね、存在感を高めたと思います。この A24 という会社は2012年に設立された会社なんだけど、もうすでに80作以上の作品を制作配給しているそうです。まあ、年間結構ね10近く出してますもんね。で皆さんは A24 作品はお好きでしょうか？僕もね大いにこの A24 作品には注目しているんですよ。なんかこう予告編見ると A24 って最近結構ね A24 作品であるということがアピールされる予告編がね結構多いんですよね。まあそれだけ、映画ファンから熱い注目を受けているからこそだと思うんですけど、まあ僕もねこう予告編に A24 って出てくると、まあちょっと注目してみようかなとは思うんですけど、ただ見てみるとね、まあぶっちゃけ面白いと思ったことがほとんどないんですよね。まあ、確かに尖っているし斬新でエネルギッシュな作品が多いんだけど、まあ、だからといってね、まあ、そういった要素が面白さに結びつくとは限らないという感じがするわけですよ。むしろ僕的には A24 作品っていうのは期待ばっかりが先走って、見終わったらハズレが多かったみたいなね、とにかくハズレが多い映画会社という印象です。先日紹介したブラックフォンの制作会社ブラムハウスプロダクションはむしろ当たりが多いですよね。もうハズレがほとんどない。それに対して A24 は期待値は高いんだけどがっかりっていうことがね圧倒的に多いですね。最近だとねがっかりしたって言ったらフェアウェル、あとまあ
ライトハウスなんかちょっとひどかったかな。あと、アリアスター監督のね、代表作とも言われる、ミッドサマー。あれもね、正直個人的にはあんまり面白いとは思わなかったですね。尖ってるなと思ったけど、尖ってるだけで終わってる感じがしましたかね。皆さんどうでしょうか。今回はそんな A24 が手掛けた作品ということで、毎度のとんがりぶりをね、楽しみに鑑賞してきました。何度も言いますけど、本作はエンドロールが終わっても席を立たないでください。エンドロール結構、エンドロール後のおまけ映像結構重要です。舞台は1979年のあるテキサスの農場です。そこにポルノ映画を撮影するために6人の若い男女が訪れてくるんですよ。まずはポルノ女優であるマキシンとマネージャーのウェイン、そして同じくポルノ女優のボビーと、こちらの金髪ね、金髪の女優ボビーと黒人男優のジャクソン、最後にカメラマンの RJ とアシスタントのロレインはそれぞれカップルなんですよ。要はね、3組のカップル計6人という設定なんですね。そんな彼らに撮影現場となる小屋を貸してくれたのがある老婦人なんですよ。で、もちろんね、このおじいちゃんおばあちゃんには、ポルノの撮影だっていうことは内緒にしているわけですよ。で、このおじいちゃんおばあちゃんなんだけど、なんかね、不気味だなぁと感じつつも、彼らは、おじいちゃんおばあちゃんに内緒で撮影を開始します。ポルノ映画なんで、そういうシーンばっか撮るわけですよ。撮影は順調に進みますけども、なんとおばあちゃんがその風景をね、窓の外からこっそり覗いていたんですね。で、そのおばあちゃんね、ヨボヨボで死にそうなくせに性欲だけはバリバリなんですよ。彼らの撮影風景を覗き見して、その性欲に火がついちゃって、おじいちゃんを誘惑するんだけど、いやいやいや、俺心臓ダメだからとね、拒否られるんですよね。おばあちゃんは持て余した性欲を殺意に昇華させます。そしてついには若者たちを血祭りにあげるみたいなね、いや、そんな素敵なお話になっておりました。それではこれからね、詳しくレビューしていくわけなんですけど、その前に映画の評価額をつけたいと思います。大人の映画鑑賞料金1800円に対して、この映画にならいくらまで出せるかということで評価額をつけていきます。映画 X、 評価額はズバリ。900円力作かな。やっぱりね、本作もいつもの A24 作品っていう感じでしたね。とにかくね、ぶっ飛んでるし、とんがりまくっているんだけど、結局それだけかよみたいなね、そんな感想でした。インパクトだけは本当に絶大なんですよね。でも面白いかといえば、そうでもないと言いますかね。公式サイトには史上最高齢の殺人鬼と歌っている以上、これがね、大きな見どころポイントとなるんでしょう。だけど、この見どころポイントが面白いと思えるか、むしろ萎えてしまうかは人それぞれだと思います。僕は予告編から、じいちゃんばあちゃんの殺人鬼ってどうなのって思ってしまったんですよね。若者相手に体力では到底かなわないじゃないですか。ましてや相手はね、6人もいるわけなんですよ。で、このおじいちゃんおばあちゃん老夫婦の、ポジティブポイント、武器といえば、若者たちが、いや、おじいちゃんおばあちゃんはね、いたわってあげなくちゃと思わせてしまうところ、それだけなんですよ。例えば、ドントブリーズって、以前紹介した、レビューした映画ありましたよね。目の見えないおじいちゃん殺人鬼。でも、このおじいちゃん殺人鬼は、元凄腕の軍人シリアルキラーという設定だったんですが、本作はね、そういった設定は一切ないんですよ。体力的、戦闘力的に、彼らを上回るものは何一つないんですよね。本当に、ヨボヨボのじいちゃんばあちゃんなんですよ。頭だけはね、負けず劣らず、この
ドントブリーズのおじいちゃんに負けず劣らずのサイコパスなんですけど、このサイコパスぶりに体がね全くついていってないんですよ。この映画に出てくる若者たちはこの手のスラッシャー映画にありがちな不謹慎で礼儀知らずな若者っていう設定ではないんですね。皆さん、ご老体を大切にしようとするこれ結構ねいい人たちばかりなんですよ。彼らの多くは老人に親切をすることで殺されちゃうんですよね。まあ、よくよく考えてみると本作の特徴は殺人鬼がよぼよぼの老人であるたったそれだけなんですよ。まあ、確かにね、公式に書いてある史上最高齢の殺人鬼というキャッチコピーは嘘じゃないとは思うけど、まあ、それが必ずしもホラーとしての怖さには結びついてはいないんじゃないかなと思いましたね。で、この映画のね、じゃあこの老人というかね、置いていくということに関してね、まあ、置いていくことに対する、まあ、おぞましさ、このビジュアル的な醜さが前面に出ていて、まあ、それだったらね、このいわゆる置いていくおぞましさとか醜さを描くんだったら、無理してホラーじゃなくて、まあ、普通にヒューマンドラマで描けばいいんじゃないのって思ってしまいましたね。人間が体力的に精神的にかつ精力的に衰えていく悲哀っていうのは、まあ、確かにこの映画でも伝わってこなかったわけではないんだけど、あえてね必要以上に気持ち悪く演出するようなもんじゃないかなとも思いましたね。特に老人同士のね、まあ、いわゆる性交シーンみたいのが描写されるんだけど、まあ、なんだかんだ言ってこのシーンが一番この映画で気持ち悪いんですよ。まあ、気持ち悪いなんて言っちゃいけないし、まあ、いわゆる老人の性っていうのはある種タブーではあると思うんだけども、まあ、正直ねあんまり見たいシーンじゃないですよね。で、このシーンやっぱりね個人的には悪ノリ的な不快感でしかなかったです。もっともこの悪ノリ感は、まあ、監督さんがね狙ったものだとは思いますけどね。で、この監督なんですけど、タイ・ウエストっていう人なんですよ。以前、もうかなり前ですけど、サクラメント、死の楽園という作品をレビューしたことがあるんですが、まあ、その作品の監督さんです。サクラメント、死の楽園は、集団自殺をするカルト教団に潜入する若者たちの脱出劇を描いたホラーでしたね。まあ、実際にね、集団自殺をしたカルト教団っていうのが1960年代かな、人民寺院っていうね、ジム・ジョーンズっていう教祖が、設立した人民寺院っていう、カルト教団があって、実際に本当にね、集団自殺したんですよ。で、このサクラメントっていう映画は、まあ、それをモデルとしたカルト教団に潜入していった若者たちがですね、集団自殺に巻き込まれて、まあ、人民寺院もそうだったのかな、集団自殺に従わない人たちは無理やり殺されていたみたいなんですけど、まあ、信者たちによって襲われるみたいなね、このね、サクラメント結構怖かったっていうかね、怖面白い作品だった記憶がありますよ。まあ、当時のね、レビュー見直してはまだないんですけど、評価額もそれなりに高い評価額をつけた記憶があります。皆さんね、興味のある方はぜひこのタイ・ウエスト監督のサクラメント死の楽園という作品を、興味のある方は見てみたらいかがですかね。結構怖面白い作品でしたよ。それと比べるとね、同じタイ・ウエスト監督なんだけど、まあホラーとしては面白さ怖さはあまり感じられなかったですかね。まあ、特にこの映画、まあ、スラッシャー映画にカテゴライズされると思うんですけど、まあ、殺し方とかね、あとまあ殺人鬼との鬼ごっこ、追走劇、まあ、結構この辺はね、とんがってる作品である割に肝心な部分はごくごく普通なんですよ。そんなにこうなんかこう変わったりとか新感覚はなかったですね。で、どことなく全体的な雰囲気がトビー・フーパー監督の悪魔の生贄とか、まあ、同じトビー・フーパー監督の
悪魔の沼ってがありましたけど、この2つの作品のオマージュ色が強いスラッシャーホラーだなと思いました。はい、まあ、悪魔の生贄はね、もう皆さんよくご存知だと思うんですけど、もう一つね、同じトビー・フーパー監督の映画に悪魔の沼っていう映画があるんですよ。まあ、あれもね、いわゆるモーテル、すごい、なんでこんなところにモーテルがあるんだみたいなところにモーテルがあるんですけど、モーテルの裏側に沼があってね、でそのモーテルの主人が、宿泊客を殺してその沼に投げるんですけど、その沼には巨大なワニが住んでいて、まあその死体を食ってしまうみたいなね、まあそういうシーンも今作結構出てきましたからね。あ、もう完全にこれはね、トビー・フーパー監督の2作品を絵のオマージュ、そういったスラッシャーホラーだと思いますよ。映像や演出も70年代のホラーをかなり強く意識したものだと思いました。なのでレトロなホラー映画が好きな人にはたまらないかもしれませんね。ただ過去のこの悪魔の生贄とか悪魔の沼とかに比べると、やっぱりね、肝心要の殺人鬼が弱すぎるんですよ。悪魔の生贄ではチェーンソーを振り回すレザーフェイスですからね、まあ、あれはもうね、デッドバイデイライトにも出てくるね、圧倒的絶対的な、キラーですよね。あの映画にも老人キラー出てきましたけどね、あのファミリーの中にも老人いましたけど、ほとんど役立たずでしたよね。まあ、それが今回メインキラーとなるわけで、まあ、どうしたってね、既存のこの悪魔の生贄とかに比べちゃうと迫力に欠けてしまうのは避けられないんですよ。その弱さを補って余りある何かがあればね、サムシングエルスがあればよかったんだけど、まあ、それが全くなかったのがこの映画に感じた物足りなさ、弱さでしたね。ただ胸くそぶりだけ見るとね、まあ胸くそぶりはね、サクラメントよりは上だったかもしれません。そういう意味で本作は胸くそホラーと位置づけていいんじゃないかなと思いますね。そしてエンドロールのキャストクレジットにはちょっとしたサプライズがありました。まあこれもネタバレになるんでね、言いませんけど、ある人物が一人二役を演じているんですよ。ここでは明かしませんけどね、これから鑑賞する人はよーく見てね、チェックしてみてください。僕はね、まあ予備知識がなかったんで、一人二役演じてる予備知識がなかったんで全く気づきませんでしたけど、まあヒント出されてもね、一人二役がありますよって言われてもね、気づかなかったかもしれないですね。はい、まあこれ以上話しちゃうとね、ネタバレになるのでここら辺でやめときますけど、まあ別に一人二役はね、ネタバレってほどでもないんでね、まあ気づいたらおーってなるぐらいで、物語上には大した意味はありませんでしたね。なんで一人二役にしたのかはね、ちょっと僕もよくわかりませんでした。でもあの悪魔の生贄とか、いわゆるツーリストトラップものっていうんですかね、要するにあの北部の白人がですね、この南部に旅行に行くわけですよ、ドライブに行って、若者がね。でそこの南部に住んでいるとんでもない頭のおかしい一家に襲われるっていう映画は結構ねあるんですよね。悪魔の生贄とか地獄の生贄なんて映画もありましたしね、あとデビルスゾーンなんて映画もありまして、まあ、結構ねあるんですよ。悪魔の生贄のアリューみたいな映画っていうのがあって、あれはどうなんですかね、一種の日本でいうブラック差別の表れなんですかね、あれどうなんだろう。要するに北部の白人からすると南部の人間っていうのは得体の知れない、下手にあの彼らが住むエリアに行くと、殺されて食べられちゃうかもしれないよみたいなね、まあ、そういう意味では例えばあの、前リメイクをね、リメイク版をレビューしました暗い森っていう映画もそうですし、あれもどちらかというとツーリストトラップものですよね。なんかですかね、やっぱり北部の白人からすると南部っていうところは怖いみたいな、いわゆるちょっとそういう差別意識からこのような物語が作られたのかなと思いましたね。まあ僕らからすればね、伺い知れないエリアってあるじゃないですか、例えば北朝鮮とかさ、そういうとこってなんか怖いイメージありますよね。あそこに行ったら何をされるか分かんない、どうなっちゃうか分からないみたいな、
伺い知れない世界っていうのがあるわけなんですけども、まあ、例えば欧米人にとってそこはどこかっていうとね、どうなんだろうね、まあ、北朝鮮とかもそりゃ伺い知れない世界になるんでしょうけど、例えば東ヨーロッパとかね、スロバキアとかスロベニアとか、あっちの方はどうも欧米人にとっては得体の知れない世界みたいな怖さみたいな持ってるんですかね。ホステルって映画がありましたよね。知ってますよ、ホステル。で、ホステルに旅行に行った若者たちが、そこのこう闇の秘密結社みたいな人たちに誘拐されて、まあ、拷問にかけられるっていう映画なんですけど、それの舞台がね、スロバニアだったんですよ。スロベニア？チェコスロバキアか。スロバキアだったんですよね。やっぱりなんだろう、欧米人にとって、東ヨーロッパっていうのは、ある種やっぱりこう、怖いとこ、伺い知れない怖いところみたいなイメージがあるんですかね。はい、まあそんな感じでね、この映画、主演のね、ヒロインを演じたミア・ゴスっていう女の子、見たことあるなと思ったら、そうなんですよね。リメイクされたサスペリアに出ていた女の子でしたね。はい。まあそんな感じでね、まあおすすめできるというほどの映画ではないんですけど、ホラー映画好きな方はね、ホラー映画の好きな方は、見に行ってみてもいいんじゃないかと思いますよ。はい。まあかなりね、A24 のホラーということもあって、とんがりまくってるのは間違いないです。以上、ミステリー作家の七尾よしでした。それでは皆さんごきげんよう。